ドリーキッターが焼けました。いい色で焼けました。無駄な油を落とし、中をジューシーに仕上げてください。このスパイスのコーティングで中はジューシーに仕上がっています。タンドリーキッター美味しいですよ。ぜひとも食べてください。これとビール、ワイン、焼酎、日本酒、ご飯、パン、サラダにもいい。何にでも合う。最後のとろみはうどんのトッピング。うどんに乗っけて食べても美味しいそうです。ぜひとも試してください。はい、私まだやってません。今はやってみたい。美味しいですよ。うちのナンとサラダとこれを挟んで食べるのもいい組み合わせです。私のランチタイムによく出てくると思います。ぜひとも注文ください。4つで700円。